危ね。あーいけ。手やられるとこだった。やんね。上まで見えてんだこれ。あ、見えてる。スラマキ割りライブ。24時間やるで。4時間までしかできるよ。確か。あ、マッサンのご飯来た。マッサンのご飯。ほら。マッサンのご飯。本当だ。マッサンのご飯。タンパク質だ。タンパク質。タンパク質とか。いや。マッサンもやるかい。いやだね。いや面白かったらこんなんどんどん燃やしちゃうな。
然見てねマッサンから来ましたか。えなマッサンの人マッサンからコメント来たでしょ。コメント来たコえメント来たマッサンからコメントなんて来た。えマッサンコメントください。マッサンなんてコメントしてあるよ来た。雪があって寒そうですねあー結構寒いっすよ。寒いっすよ。何度ぐらい。それ音消してかないと多分羽織っちゃう。音消して。マッサンの方ね。消したけどあれいいよ切っとく切っといちゃいけない見れるよ。音をきれいに。音は切ったあげね。マッサンの潰れちゃった。マッサンのご飯。マッサンは多分見てると思うんで、マッサンコメントください。幕張ライブ何人見てる。マッサンのみ。あれ犬の人がいるえ犬のなんか犬って何。なんかもう一人人が始めましたえ人を始めましたってああそれあれじゃないの。ペコじゃねえよ。違うあでもなんかペコって書いてて。書いてんだあれあられいさんペコじゃなかっなんかまた一人増えてきれいた。ペコちゃんじゃなかった。ペコちゃんならうちの嫁さんだぞ。なんか増えてきたマジ。ひたすら巻き割りライブ。マッサンコメント入れてきて。いつまで待ち割るんですかいや24時間だよ。24時間。これ俺は映ってないんでしょ。俺映ってんだよ。嘘。アウトだね手だけ。でも俺のコメントに対して回答が返ってないっていう何いや回答がないっていうただコメントしっぱなしでいつまでやるんですかって来た。来た24時間やりますよ。マッサンがマッサンが何ですか。いやさっき手取れかけたで。手取れかけた。ふざけてると危ないからね、本当に。指取れちゃうよ。ペコちゃん来ない。ペコちゃんなんだろう。危ね。
マッサン答えや。えマッサン答えや。答え的にね答え的にだいぶストック溜まってきた。マチコさんいるじゃん、マチコさん。もちこさん8割っていい？いや、マッサン映ったぞ。マッサンが映ってしまった。危ねえよ、それは。それは危ねえ。いや、これはめた方がいい。こっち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 。違う、それだからこう、これを助走をつけていけねえんだよ。助走つけないとなんかはまんねえ系じゃダメだよ。危ねえよ、もん。助走つけるとだから持ってる時はこうやっちゃいけねえんだよ。でこっちがね、いやこれつけといてこうはまだ大丈夫なんだけど、それでこうはめてって、でこれでさっきから言ったじゃん。でこれでこうは危ねえ。それたらもういっちゃうで。じゃあいっちゃう。でこうバンってやりてんだったらこの木とか、こうやってこれでそう押せると難しい。難しい。だからこれがいいと思う。こうやってこれで、いやこれもなんか人によっちゃこれも危ねえとか言うんだけど、これだともういきなりバッカーン行くことはねえから、これでいいと思うんだよ。ちょっとこうはめて、これではまったらこれでこれで職人じ24時間やれるゃん。24時間もできるよ。24時間耐久レース、24時間耐久レース。これウェーブってなんだっけ。いやマッサンそうあんまり普通映るよ。いいな映っていくと映るんだけど、これあいけねえね。これはめた方がいい。これはめた方がいい。ウェーブマッサンかい。ウェーブいやなんだよ、分かんなくなっちゃった。ウェーブくっつけていいだこれ。うん、そうおいいねおいいねマッサンいいね。24時間だろ。ああサビ、これ何見てるとかどこでわかんないの。
もこの手袋じゃなきゃ危ねえな。危ねえよ。それだから俺さっき手いったけどなんとか助かった。痛かったけど。何人とかどこで見るかね。いつまで巻き割りするんですかってマッサンじゃん。そうそう。刺さないから。刺してさ、刺さないから。ダイヤ少し高い。マッサン質問来るのはそろそろマッサンから質問が来るって。この木がめちゃくちゃ硬いんだこれ。何の木だろうなこれ。めちゃくちゃ硬くてさ。でもこういうやつの方が火の持ちがいいんで硬い方がかもしれない。めちゃくちゃ硬いよこれ。何の木これ。焚き火台のそのうちいっぱいになるしね。いっぱいになる焚き火台。マッサンから来ましたなんか。ね？なんか火力がもう少し欲しい。火力をもう少し欲しい。火力出てるじゃん結構。火力出てるよこれ。マッサンって人は偉いな本当に。マッサンってあのマッサンか。あっちのマッサンか。あっちのマッサンだな。知ってる人だな。そんなに注文つけてくれるってことは。いやいい火力出てるんだけどな。
ちのマッサンか。硬い木は燃えるで。スクバナもう材木なんそれ。材木ハスクバナハスクバナ木こりのメーカーじそうそう。買ってんねこの木が。めっちゃ硬い。めちゃくちゃ硬い。手がちぎれるまでやるからこれ。手がちぎれるまでライブ。ゃん。だいぶ火ついてきた。焚き火台がいっぱいになっちまう。いやもう火力最大でいくか。どっかちょっとあいたいたいた、このカメラですか。マッサンこれでほら、マッサンこれで猿映せ。猿猿どこ？これでこれで出た。いやポン。猿さんか。なんか食べてるぞ。小さい。え？小さい。登った登った。お猿さんライブになっちゃったじゃん。お猿さんライブになっちゃったじゃん。しかもうん？一体化してて森と色が。私こっちから攻めないと。お猿さんライブです。
笠原さん2位でこっち見てるぞ。あね笠原さんだ。なんか食べとったんだよ。何食べてた？なんか身があるだね。なんか登っていったぞ。何やってんだあいつ。後ろから襲われたら怖いな。それそれおお、ちょっといやいやいや威嚇してきた。いや、あいつらに噛まれるやつちょっとあれだね、噛まれちゃうじゃん。威嚇してきたぞあいつ。威嚇してきたね。襲ってこいとした。仲間呼びつけてる。火立てるらしい。火立てるやん。威嚇してきた。こう持つこと。危ない危ない。襲われちまう。いや、火焚いてる大丈夫でしょ。小物は火のとこ寄ってこない。火でビビらせなきゃダメだと。襲われちまうぞ。いや、あのぐらいでかいからね、あいつ。襲われちまう。いや、ほっといてくれっつって。ほっとけって。どこ行った。そこにいるよ。サルライブに変わっちまったじゃん。
マッサンライブじゃねえエビライブでねなんか拾ってくってんな。近寄んねえ方がいいわ。近寄んねえ方がいい。それは光ってんだ。お猿ね意外としてきたよ。めっちゃ威嚇してきた。猿取って猿小さくてわかんねえよこれスマホは。アップするよアップズームできるよズーム。どこ行ってましたかあそこの裏にいるよ。こっからズームしたら結構ズームになるしね。いや、ズームできた。ズームできた。うん。うん。周りがこう帰ってきたじゃん。でもう弱腰になってると思って威嚇してたんだ。3時になっちゃった。うん。あ、3時になっちゃった。やんなきゃ。あいつねえか。あいつどっか行っちゃった。どっか行っちゃった。どっか行った。うん。恐ろしいね。ああいうの噛まれたらあれですがほっときゃやべえでしょ。注射っていうかなんか言ってたんだけど。なんだ木の実とか。3時になったんで。あ、これ家庭やつだぞ。これ家庭やつだ。割れんぞね。割れた。
しか見てないマッサンと猿マッサンと猿のみ。なんかマッサンから質問来るらしいね。視聴者マッサンと猿のみ。3時のやつに誰も来ねえかい。こうねこっちは必死に薪割ってんのに。いや本当に嫁さんに無駄に巻き使っててふざけて薪の無駄遣い。家庭はこれがクヌギでマッサンから質問来ましたかね。質問来てたよ。なんでだって。寒いですか。いや寒いよ、寒いです。見てやってちょっと。気温7度です。体感7度。いやさっきね猿がいてね威嚇してきたね。お猿さんちょっと写真撮ってたらそれで追い回されて体温まったよ。おお事故大事故大事故発生しました。大事故いい例だこれ。防水かいこれ。大事故発生しました。ちょっと下向いちゃってるじゃん。大事故。いやーライブだねこれは。やっぱライブっちゃこういう事故がなきゃダメだわ。事故何いや俺事故。いや2人で茶番やってるいやそういうもんですよ。練習だね練習。いやこれを切り抜いてもいいんだよ。だからこれは後から切り抜いて使えばいい。あ、これ録画になってたこれ。アーカイブ見れんだよ後で。あ、そう。じゃあぶっ飛んできたのと分かるの？何？ぶっ飛んできたの巻きが。分かる分かる。事故。びしょびしょになっちまったです。いやこれはね硬すぎるわ。硬すぎてこんなの。ぶっ飛んじまうじゃん。あ、よかった。カメラじゃなくて。
カメラだったら泣いてたね。 PM で PM こってんなんです